までがない。ちょっと暗いのがね。ちょっと暗いね。やっぱり電気が1個ぐらい欲しいね。食材ですね。そう思って一応こうファイヤー的にしたんだけど。そうだね。これ焼き鳥最高やねこれ。お。両用のライト。あ、そうなんだ。また点滅になる。これね、こうなっとってこうつけの、で伸ばしのへえ。ランタン的なあ、なるほどね。使い方もできる。へえ。よし、まずは寝床のパック。そうだね。ちょっと炎も勢いよくそうだね。なってきた。腹が減った。でもまだ我慢。下がどうなのかな。銀マット引いとるよね。いや、俺引いてないね。あ、そうなの。俺いつも引いてないね。つわものじゃない。一番乾燥したところを選ばせてもらった。どうなんだろうこのその辺も大丈夫だったね。本。出ることはないだろうけど。まあどうせ朝にはね湿ってそうそう、じゃない。銀マットを裏にして使うっていう理由がある。ああ、焼き鳥もう一個買えばよかったな。焼き鳥だな。いやもうほんまこの銀マットは300円以上のあれをしとる。